橋さんにとって自分の人生の分岐点はどこだったと思いますか？やっぱレバー選んだことは一番大きな分岐点だと思いますね。この企画は普段は少し遠い存在に感じてしまうレバレジーズのトッププレイヤーにお越しいただきまして、その素顔に迫るインタビューとなっています。ぜひですね、今日は本心をお話しいただきたいなと思っていますので、レバテック社長高橋優斗という仮面を外していただいて本音でお話しいただけると幸いです。まずは自己紹介をお願いします。レバテックで、代表執行役社長という形で今業務を執行しています高橋優斗と申します。2014年で新卒でレバレジーズに入社してまして、一貫してそのレバテックの業務に携わっているんですけども、その中でも支店の立ち上げしたりだったりとか、あとは本社でマネージャーやったり事業部長やったりとかして、ちょうど購入社して8年っていうような状況ですね。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ではまずは過去からお話聞いていきたいと思います。小学校の頃の自分をもし一言で表すとするならば、どんな子供でしたか？努力してる子供だったなと思いますね。はい、小学校の時は、勉強はそこそこできた気がするんですけど、運動は特になんかあんま人より秀でてるってことがなくて、その野球とかバスケとか水泳とか結構いろんなスポーツやったんですけど、でもそれもなんか全部なんでしょう、めちゃくちゃ秀でてるってわけでもなかったので、その努力を結構やったのがすごく今の自分の中でも原体験としてありますかね。はい、特になんか野球は小学4年生の時から続けたんですけど、毎日その素振りを100本とかするっていうのが日課づけてて、途中からそれでなんか途中は最初は上手くなかったけど、上手くなったんで、それはなんかすごく今でも覚えてますね。そういう地道なことをコツコツとやるのはあんまり苦にはならなかったタイプですか？最初は苦だったんですけど、やっぱよくありがちな成功体験を積んだらなんかそれがこう楽しくなってくるみたいな形で、最後はやっぱ苦にはならなかったですね。ちなみにご出身はどちらなんですか？出身は大阪です。大阪の北の茨城市っていうところなんですけど、はい、もうじゃあ生まれた時から大学くらいまでずっと大阪ですか？そうですね、大学まで大阪にいて、僕人生で一つその自慢してることがあって、通学通勤で電車使ったの1年間だけなんですよ。そう、31年間暮らしてきて、これはでも結構親に感謝してて、その大阪の茨城市って結構その小学校とか中学校とかも公立でいいところが多いし、高校もそのいろいろ揃ってるん で大学も近くにたくさんあるんで、その全部自転車で行ってたんですよね。すごい。そうなんですね。小学生の頃将来の夢って何でしたか？最初は小学校の先生でしたね。おじいちゃんとかおばあちゃんも小学校の先生で、でいとことかも学校の先生してたんで、学校の先生とかは最初持った夢でしたね。その前は宇宙飛行士とかありましたけど。はい、でも小学校の時は結構先生に憧れてました。かなり昔から努力家だったっていう話があったと思うんですけど、家庭ではどんな教育されてたとかありますか？なんか塾とか行けとか言われたこともないし、小学校の時とか実際塾も英会話も教育とかでよくあるその習い事とかしてなかったんですよね。で、スポーツしかしてなかったんですけど、自分が興味あることとかを広げてもらうことはすごく惜しみなくやってもらったなと思ってて、昔虫が好きだったんで虫の図鑑もらうとか、ファーブル昆虫記とか、わかります？はい、なんかそういうファーブルとか、なんかベートーベンとか、なんか電気が好きだったんでそういう電気読ませてもらったりとかもそうだし、その時にやっぱ結構物理学みたいなところに興味を持って、母親が好きだったからっていうのもあるかもしれないですけど、アインシュタインの電気がすごく僕好きで、それでなんかアインシュタインで特殊相対性理論っていう理論があるんですよ。小学生でわかる特殊相対性理論っていう本を小学5年生の時に母親が買ってきて、それ読んだんですけど、小学生には絶対わかんないんですよ。わかるはずもないんですけど。でもそれすごい頑張って読んだりとかしてましたね。だから結構機会を与えてもらったっていうのは近いかなとは思うんですけど、でも唯一うちの高橋家らしいなって思う習慣が、ゲーム15分するのに家の周りの600メートルぐらいかな、一周しないと15分やらせてもらえないんですよね。幼稚園の時からやってたんですけど、その時に多分なんか努力したら
分だけ報酬を得られるみたいな、なんか身に染みたのかなと思いますね。確かに頑張った分だけ楽しみが得られるっていう分かりやすい仕組みですね。それでドンキーコング2をひたすらやってました。はい、これまでの人生の中で一番のピンチってどんなことでしたか？中学校の時のバレー部の経験だったんですけど、それがなんか人生で一番こう挫折したなって思ってることで、中学校のバレー部が結構強くて、で練習もかなり厳しかったんですけど、まあ有名な先生の、で僕が中学1年生で入った時に2年生が2人で3年生がたくさんいて、で3年生が一気に抜けるタイミングで2年生と1年生でチーム作っていこうみたいな感じだったんですよね。で僕が最初から頑張ったっていうのもあって、先生からもこう将来的なキャプテンちょっと期待してるよみたいな形で言われた時期もあったんですけど、1年生の冬ぐらいからかな、こうバタッとちょっとしんどくなっちゃって部活に行けなくなっちゃって、でそれでこうキャプテンとかにもなれなかったし、結構そのバレーボールっていうものに対して苦労したっていうのは結構やっぱ辛い経験でしたね。はい、逆にあの心に残ってる嬉しかった思い出ってありますか？なんかレバー入ってからは結構嬉しいことはすごく多かったですね。それこそやっぱ大阪支店とかで一緒にやってきたメンバーとかがなんかその全社表彰で表彰されたりだったりとか、事業部長とか事業責任者として活躍してるとかはやっぱすごく嬉しいですね。はい、なんか自分がこう深く関わってた人がなんかどっかですごく活躍してるとかは非常に嬉しいです。人の喜びを自分の喜びだと思えるのってなんでなんですか？まあ、僕が やってあげれることってなんか本当にきっかけでしか過ぎないと思うんですよね。それで変わる人もいれば変わらない人もいるし、まあ、結果その人が頑張ったことだからだと思うんですけど、なんか自分の人生振り返ったとしてもやっぱなんかきっかけというか、あの人にこうしてもらったなとか、あの人にこういうふうに助けてもらった結果なんか道がいつの間にか開けてたなっていう瞬間が多くて、そういう経験をしてるから自分が関わる人たちにそういうそのいいチャンス、結果それをなんか物にするかどうかはもう本人次第なんですけど、それをこうどれだけ与えてあげれるかがあの人生においてすごい大事だと思ってて、与えた結果かつそれで成功してくれたっていうのがやっぱ嬉しいっていうのはありますし、まあ、それがなぜ嬉しいかといえば気質としか言えないかもしれない。まあでもなんだろう、それでねなんかこうそれこそ世の中が良くなる輪が少しでも大きくできたというか、まあ、自分でできることなんてもうほぼ限られてるんで、あとなんか世の中を良くしようとか、なんか事業を成長させようって思える人をどれだけたくさん、まあ、育成できるかというか、社内にあのいてくれるかっていうのがすごく大切な指標だと思ってるんで、まあ、だから嬉しいって思うのかな、はい、と思います。ありがとうございます。学生時代はどんなキャリアプランを描いてたんですか？キャリアプランっていうほどちゃんと描いてなくて、正直、あのどうしても学生の時って仕事やったことないからどういうキャリアを描いていいかも分かんなくて、なんか描くだけ正直、まあ、無駄とは言わないけど変わるんじゃないかなって思ってて、だからその、まあ、学生の時に描いてたのは、まあ、リーダー早めにやって、で、まあ、いろんなこうマーケットとか営業とかいろんなことやれるたらいいなぐらいで入りましたね。高橋さんにとって自分の人生の分岐点はどこだったと思いますか？でもやっぱレバー選んだことは一番大きな分岐点だと思いますね。入る前までは本当に何者でもなかったって思うんで、まあ今でも学ばなきゃいけないこと多いですけど、でも当時振り返ってもよくこの会社入ったなって思いますよね。いや、いい会社だなと思うんですけど、僕大阪大学の工学部でてかベンチャー行ったのってほぼ僕だけだし、なんか院にも行かずにベンチャー行くって当時からしても相当変だったと思うんで、まあ親にも相当反対されましたし、よく選んだなと思いますね。はい、それでもレバレジーズに決めた理由って何ですか？よくありがちなんですけど、やっぱ裁量権もらえそうとか、リーダーに早くからなれそうとか、まあオールインハウスっていうところでいろんなことできそうとか、あとまあ社員も利他性があってこう、まあ、社会貢献性が高いとかもありますし、最終的なのがやっぱ直感ですね。この会社には何かありそうって思ったんですし、僕今まで覚えてるんですけど、人材紹介の会社、キャリア支援の会社があって、でそこで一番上にあった会社がレバレッジだったんですよ。そう、それをしたら岩月さんが出てきて、なんか、まあ、その時は医療士だったんですけど、あでもなんかこの会社気になるなと思って説明会初めて行ったのもレバレッジだったんですよね。
はい、そもそも就活めっちゃ遅かったんで、はい、あの6月から多分内定大手を出していいと思うんですけど、当時3月 で僕内定始めたの4月の終わりとかあったんですよ。だから今でいう7月の終わりとかに就活開始したんで、まあ、それまで留学しててできなかったんですけど、なんでめちゃくちゃ遅かったんですけど、まあ、それでもなんか直感的にここ良さそうだなと思ったんですよね、はい。学生時代と今の自分何が一番違うと思いますか？絶対違うのはもう持ってる責任の大きさですよねまあでももっとこう自分の人格とか性格的なところで言うと、自分への厳しさはすごく変わったかもしれないですね。全然学生の時は甘かったですけど、そのまあ責任が大きくなった分、自分を律しようっていうか、なんだろう、責任を果たすためにしっかりと、それこそ体調管理したりだったかもそうですし、なんだろう、勉強とかもそうですし、それをするのがどんどん強くなってる気がしますね。だから親からちょっとびっくりされますねそんなに結構変化がじゃあ周りから見るとあったんですね。やっぱね、性格はあんま正直ないと思うんですよ。だけどなんか生活スタイルが変わったと思います。あとなんかインプットの量とか、昔からなんか喋り方とか考え方とか、なんか好き好みとかは変わってない気がするんですけど、時間配分とかが大きく変わってる気がします、はい。ありがとうございます。じゃあ続いて現在についてもお話伺えればなと思います。まずはあのざっくりとした人柄を知りたいなと思いますので、一問一答のような形でお答えいただければと思います。まず高橋さんの趣味は何ですか？ゴルフとスノボーです。ルーティーンはありますか？週に1回のジムと、まあ、コーヒーを毎日2杯飲むことですかね、はい。好きな言葉はありますか？自ら機会を作り出し、その機会によって自らを変えようです。はい。なんでそれが好きなんですか？自分がまさにそうやってチャンスを得てきたからですね。自分の長所と短所をそれぞれ教えてください。まあ、長所は体調崩さないこととか自己管理ができることだと思いますね。で、短所は他人に厳しくもっとならなきゃいけないなって思う時はあります。はい。宝物はありますか？時間もし何でもできるとしたら今一番したいことは何ですか？海外旅行は行きたいですね。タイムトラベルできるとしたら過去と未来どちらに行って何をしますか？でも小学校に戻ってもう一回スポーツどこまでやれるかやってみたいですね。高橋さんに影響を与えてる人っていますか？まあでもレバーで入った人はかなり影響を受けてると思いますね。それこそ前任の林さんとかもそうですし、岩月さんもそうですし、あと同期だと藤本もそうですし、まあ後輩だと千沢とかもそうですけど受けてますね。ではあの続いて、まあ、社員から高橋さんにこんなこと聞いてみたいなみたいなことも少し集めてみたのでちょっとお話伺っていければと思います。高橋さんの働く原動力って何ですか？お客さんと社員両方もっと、まあ、幸せにしたいもそうですし、それ実現するとやっぱ事業の成長どこまでやれるか挑戦してみたいっていうのは大きいですかね。31歳という若さで社長に就任されたと思うんですが、どんな心境ですか？まあ、やっぱプレッシャーはかかりますね。プレッシャーはかかるっていうのは正直あって、その、まあ、事業部長の時も感じてましたけど、それよりもやっぱ大きなプレッシャーは感じますね。ただなんかめちゃくちゃ楽しみでもあります。なんかその自分がどこまでやれるかっていうのもそうですし、なんかそのレバテックっていう、こう日本にとって、まあ必要なサービス、その IT の人材ってもの足りてないんで、そこでなんか自分がどれだけ頑張るかによって本当に世の中変わるんじゃないかなと思ってるんで、そこのなんか楽しみさもあるんで、まあ楽しさ半分プレッシャー半分っていう形ですかね。高橋さんが入社時に描いていたキャリアプランあると思うんですけど、それと今、まあ、現在を比較してみてなんかどんな風に思いますか？できすぎですね。全然こんなになると思ってなかったですはい。まあ、社長とか事業部長とかも早い段階からやらせてもらってるし、それがなんか名ばかりのものじゃなくてかなり大きなところまで意思決定できる、本当に僕の考え一つで、なんだろう、その億単位の予算が動くこともまあなくはないんで、もちろん皆さんが頑張った結果なんですけど、なんでそこはなんかプレッシャーもありつつ、なんだろう、それをやらせてもらってるっていうのはできすぎだなと思いますね
はい、これがきっかけになったなとかご自身で感じている部分とかってあったりするんですか？大阪市の立ち上げですかね。前任の林さんが社長になられた直後だったん でかつまあ林さんも そこまで支店の立ち上げが分からない、まあ、ご自身もやったことないんでしょうがないと思うんですけど分からなかったんで結構自分の裁量が大きかったんですよね。まあ、僕がやりたいって言ったことほぼ通るみたいな状況だったんで、なんでそこでその何もないところから作り上げるっていう習慣ができたので、まあ、その経験が大きいですかね、うん、社会人になってから一番心がくじけた時は何年目のどんな経験ですか？まあ、2年目のチームメンバーとのこう向き合い方みたいなところは、結構自分の中でダメージ大きかったですね。ある程度こう自分が実績も出してたしこうやってやればうまくいくっていうこともあったけども、まあ、それをこう伝えても、まあ、よくありがちですけどやってくれないメンバーがいて、そのメンバーに対してどうやって向き合うのかとかはかなりこう悩んだし課題でした。話せる範囲で大丈夫なんですけど今悩んでることってありますか？まあでもやっぱ育成の面は悩んでますね。チームリーダーとかグループリーダーが圧倒的に足りないんでそこをこうどうやってやろうかなっていうのは悩んでますね。まあ、嬉しいことにその事業の成長が早いしそれに伴ってその組織の成長も早いし採用のスピードも上がっているのでその育成がどうしても追いつかない、なんでそこは普通に悩んでますね、はい、高橋さんが思う仕事をする上で一番大切なことって何ですか？誠実であることですね。それはなぜですか？なんか上になればなるほど A と B っていう選択肢どちらかを選ばなきゃいけないときにほぼ差分がない状況が多いんですよね。どっち選ぶこともメリットデメリットあるし、まあ、それがもうなんか入れ子になっていることが多いってなった時にあとはまあ自分がどっちかに意思決定するだけだってなると自分がいいってどっかで思うところに正直になるしかないんですけど、いいって思う時になんか自分の知識力が入ってないかとか邪心が入ってないかとかはすごく考えますし、そこでなんか選んだ時にこういう理由でこうだったっていうことが誠意を持って対応できるような状況になるためにやっぱ誠実であることっていうのはすごく意識してますね、はい。高橋さんが今一番努力してることって何ですか？まあ、システムのプロジェクト関係の勉強とかは結構やってますね。それこそなんか的場さんから最近勧められた人月の神話っていう本があるんですけどそれ読んだりだったりとかそういったことしてますね、はい。逆に今、まあ、そのメンバーに対してだったりとかこれから入社する人に対してなんかこれ頑張ってほしいなって思ってることってありますか？なんかちょっと物足りないなと思ったら自分でこう機会を作り出せないかっていうことを考えてほしいですね。最近 ZB とかにも投稿したんですけど勝手に学ぶ人とか勝手にやっていく人って一番最強だと思ってるんですよ。しかもレバーはそれをやっても全然許される環境だと思ってて、でただなんかちょっとこう関係者が多くなったりだったりとか組織規模が大きくなったりとかするとなんかそれをやっていいのかなってやっぱ悩んじゃうんですよね。でなんかやっぱ他の人の 顔とか見えちゃうから余計にやらなくなっちゃうんですけど、なんかそういうのをもう一旦取っ払ってやってみたいと思ったらやってみるとかその機会がなければ自分から取りに行っちゃうっていうことをしてほしいし、まあそういう文化はもっと強くしたいですね。高橋さんのこれだけは誰にも負けないなっていうことは何ですか？ストレス耐性ですね、はい、自分では正直強いと思ってなかったんですけど弱いっていう意識もなかったですがいろんな人から言われますだから多分強いんだろうなと思ってもしもう一つ違う人生を送れるとしたらどんな人生を送りたいですか？日本離れて小学校からやり直してみたいですねまあ僕シアトル1年間留学したりとかもしてて、まあ、結構海外好きなんですけど、けどやっぱ海外って全く違う価値観で生きてる人がすごく多いし、それを見るのがすごく好きなんですよね。日本のいいところもあればなんか悪いところもあるし、まあ、僕はやっぱ日本に住み続けてるっていうところから、まあ、いいところがやっぱあるなと思って住んでると思うんですけど、悪い部分をどう解消するかっていう手段を自分は持ってないわけですよ。なんでかというとそれでうまくいってるその組織とかビジネスとかを見たことがないから。だから海外に住むことによってその悪い部分をどう解消するのかっていうのをちっちゃい頃から花見で見て感じてみたいなっていうのは結構思ってて、それこそなんか日産に来た時とかって一気にバコって変わったじゃないですか。であれ多分組織にいる人ってめちゃくちゃ大変だと思うんですよいろんな話聞いたりするんですけど、けど大変だったと思うんですけど、でも結果なんかまあその時は業績回復したし結果なんかハッピーだったこともあったはずなんですよね。
だからそういうビジネスをこう運営する場において、なんか日本の悪いところとかを変えうる手段をなんか海外で学んでみたいなっていうのはすごく思いますね、はい、ありがとうございます。最後に未来についても聞いていきたいと思います。高橋さんは10年後どんな風になっていたいですか？海外に使われるようなサービス作りたいですね。レバテックがそうなってれば一番いいですし、それ以外のサービスかもしれないですけども、うん、そういうものを作っていたいです、まあ、少し似通ってるかもしれないんですけど、レバテックをどういう風にしていきたいなとかってあるんですか？一つはそのIT のプラットフォームプラスエージェントを併用できるようなサービスにしていきたいですね。今やっぱりそのエージェントを中心に成長してきた事業で、フリーランスに始まり、中途採用に始まり、新卒領域も支援し始めて、エージェントとして、まあ、もっと課題はあるけども、成長してきたっていうところがあって、でプラスそこをこう IT で補完する、まあ、あの企業からスカウトが来たりだったりとか、よりそこのプラットフォーム上で勉強できたりだったりとか、そういったところを勉強していけるようなサービスにしたいと思っています、はい。まあ、その上で高橋さんがこれから挑戦したいことってありますか？ IT のプラットフォーム化をする上で、結構多分ここはもうやらなきゃいけないだろうなって思ってて、自分も挑戦したいなと思ってるのが見えてきてて、でそれはそのシステムが開発しやすくなるというか、スピードアップするために社内の業務フローを変えていかなきゃいけないって思ってるんですよね。そこはもうレバテックの成長のために必須だし、チャレンジしたいなと思ってます、はい。高橋さんの未来は何色ですか？白。なぜですか？何色にでも変えられるし、どんな絵でも塗れると思ってるからですかね。高橋さんにとって人生の幸せって何ですか？自分が与えたチャンスとかによってどれだけ人がポジティブとか幸せになれたかとかが自分の幸せかな。これが最後の質問になります、はい。高橋さんの人生のゴールって何ですか？正直まだなくて、むしろなんかない方がいいんじゃないかなって思ってるんですよね。さっきのそのなんか自分の人生が白でどれだけでも描けるっていうのが僕の中でも感覚としてあって、まあ、昔その見ればとかにも掲載してもらったんですけど、僕はなんかあの偶発的キャリア論っていうのをこう結構好きで、目の前に来たチャンスとかを駆使して新しいチャンスをものにしていくみたいなことが好きで、まあ、それをした結果、ありがたいことにレバテックでも社長をやらせてもらってて、世の中的に対してもいい価値を提供できると思うし、なんかそれをしかもさらに伸ばせるようなこともできてると。だからなんか変にゴールを決めるよりも、その時々によってなんか方針を決めて、選んでいった方が自分がどこにでも行けるんじゃないかなっていう感覚があって、だからこそなんかゴールっていうのは定めずに今はなんかやっていくのがいいんじゃないかなと思ってます。で、まあ、ただ先ほど言ったように、そのなんか他の人の幸せにこうより寄与するとか、自分自身が未知のものに対して挑戦していくっていうのは、まあ、自分がこう一番楽しいところなので、まあ、そういったスタンスを崩さず、自分がやったことないところに向かっていくっていうのがゴールっていうか、うん、人生の方針みたいなところですかね。偶発的キャリア論、まさになんか高橋さんが体現されてるなぁなんてぴったりだなと思いました。ありがとうございます。で、質問は最後になるんですけれども、はい、最後にせっかくなので就活生だったりとか、まあ、転職を考えている方に向けてメッセージをお願いできますか？なんかよくこう裁量権がある会社ってどの会社も言うと思うんですよね。多分それを口にしてる企業は世間的に見れば事実あると思いますし、間違いではないと思います。でもうちってその中でもかなりズバ抜けて高いと思っていて、まあ、僕も2年目からリーダーやらせてもらったりとか、支店の立ち上げ3年目からやらせてもらったりだったりとかしてますし、企業が大きくなったから本当にその機会あるんですかって聞かれることも多くて、でも事実起こっていることとしては、僕よりも早いタイミングでそういう事業立ち上げとか、新しい、難しい、かつ貴重な経験をしているメンバーっていうのはどんどん増えていってると思ってます。なので本当になんかでかいチャンスというか、リーダーだったりとか新規事業の立ち上げだったりとか、そういう大きなチャンスをやってみたいっていう人は、他の企業よりも努力すれば確実に提供できるんじゃないかなと思うんで、ぜひちょっとそういうチャレンジをしたい方はお待ちしてます。では本日のインタビューはここで以上となります。ありがとうございました。